空の青流れる雲、こんなに綺麗だったかな。散らばった記憶のかけら、少しずつ紡いでゆく。君のいない今日がまた始まってく。このままもう時が止まってくれないか。何をしてても誰かといても君を探して見つけたくて、流れる時に抗ってる。これが全て夢なら何を見てても何を聞いても君は遠くて届かなくて、戻らない時追いかける。これが全て夢ならいいのに。月明かり揺らめく影、探してた光の粒、届くような気がしていた。伸ばした小さな手のひら、見つけた星座の名前、なんだったかな思い出せない。いつも横で答えてくれた声が頭の中に響く。君のいない夜は随分長くて、このままもう朝が来ないんじゃないかって思う。何を見てても何を聞いても君は遠くて届かなくて、戻らない時追いかける。これが全て夢ならいいのに。空の青流れる雲、こんなに綺麗だったかな。散らばった記憶のかけら、少しずつ紡いでゆく。君のいない今日が
はい、こんばんは。グランゼーラの集いをご視聴いただき、誠にありがとうございます。広報まゆみんです。今日は、ニュースでご覧になった方もいらっしゃるのだと思うんですけれども、日本列島に、今年冬一番の、最強寒波が到来しておりまして、私たちのスタジオの周りもこのようにちょっと雪まみれになっております。せっかくなので、雪の様子をお届けしております。私たちにとっては割といつもの冬といえば冬なんですけれども、今日はいつもと違い、こちらの外の風景を映しております。周りは今こんな感じで、ちょっと結構風も強かったりしますね。で、さっきまでは雪が降っていて、ちょっと横殴りの感じだったんですけど、今はちょっと風が強いっていう状態です。で、はい、まゆみんさん、今どちらにいらっしゃるんですか？はい、スタジオの建物なんですけれども、2階の窓から見える、ちょっと隣の公園を映しております。はい。はい、わかりました。番組の方を進めたいと思いますので、早く戻ってきていただけるとありがたいです。はい、わかりました。じゃあちょっと名残惜しいですけれども、カメラをスタジオに戻します。はい、よろしくお願いいたします。はい、お願いします。というわけで、はい、改めましてこんばんは。本日はグランゼーラの集い2025をご視聴いただき誠にありがとうございます。この番組はグランゼーラのゲーム情報や日々の活動をお伝えする番組です。私はグランゼーラのゲームデザイナーの平と申します。どうぞよろしくお願いいたします。まゆみさん、少し戻ってくるまで簡単に自己紹介の方したいと思います。グランゼーラでは R タイプファイナル2、ファイナル3エボルブドの制作や R タイプタクティクス1、2コスモスの、制作に関わっております。これらのタイトルではステージやミッションの作成、また一部のシステムの仕様作成なども担当しています。GZTV のチャンネルの方で先日配信しました R タイプデルタや R タイプファイナルの攻略ライブ配信では、私一度2度参加させていただいたことありますので、すでにご存知の方もいるかもしれません。本日はよろしくお願いいたします。ということで、ちょうど今まゆみさん戻ってこられたので、番組の方を進めていきたいと思います。はい、こんばんは。グランゼラ広報まゆみんです。どうぞよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。はい、ちょっと今日九条はお休みです。はい。そうですね。はい。まゆみんと、平戸で、お届けしますので、2人でお届けします。はい。よろしくお願いいたします。はい。ちょっと先ほどコメント見てて、メンバーになったよって言ってくれてる方がおりまして、ありがとうございます。後でそのメンバーシップの話も少しさせていただきたいと思っております。はい。よろしくお願いいたします。はい。ちょっと今日石川県地方今荒れております。そうですね。外の風がすごそう。はい。もしかして音で聞こえてたりしましたかね、配信の方で。そうですね。本当はちょっと外でお届けできればなと思ってたんですけど、とても出れるような状態ではありませんでしたので、はい、窓越しで、外の様子をご覧いただきました。はい、はい、では今日早速番組をお届けしていきますか。ワイプまた小さくなったって言ってるんですけど、変わってないですよ。ワイプのサイズ同じだそうです。いつもと同じです。はい、よろしくお願いいたします。お願いします。はい、では早速今日のプログラムお願いいたします。そっかそっか。すいません。ちょっと今日通信状況がなんか、そうですね。この風の影響でちょっと通信の状況が悪いかもしれないらしくて、はい。なので本日そうですね。後でこのコーナー紹介でもあるんですけれども、R タイプファイナル3エボルブドで通信対戦の方を予定してたんですけど、ちょっともしかしたら難しいかもしれないっていう感じですね。ちょっと番組の状況を見ながら決めたいと思うんですけれども、その点はあらかじめご了承いただければと思います。はい、お願いいたします。で、お願いします。はい、もしできることになりましたらぜひぜひご参加いただきたいと思いますので、ちょっと今後の進行を
によって変わってきますので、よろしくお願いいたします。お願いいたします。はい、では、今日のプログラムです。はい、今日のプログラムは R タイプファイナル2、3イボルブド、そして R タイプタクティクス1、2コスモス、それから、グランゼーラの活動報告をさせていただき、R タイプファイナル3イボルブドオンライン対戦をやりたいと思っております。そして最後告知、次回予告という形で、番組進めてまいりますので、どうぞ最後までよろしくお願いいたします。コメントで今 YouTube 配信問題ないですねっていう方もいるので、大丈夫そうであればやりたいと思うんですけれども、ちょっともし見ててそのぐるぐるが多いなとか気づいたことあればコメントしていただけるとありがたいです。はい、ありがとうございます。お願いします。はい、では、早速お願いいたします。はい、R タイプファイナル2、3イボルブドのアップデートに関してのご案内です。はい、ちょっとまだ現在アップデートの方できておりませんでして、遅れてることの理由としましては、ボスラッシュの事情でちょっと遅れております。ボスラッシュ自体の、仕様などは決まってるんですけれど、開発はちょっと進めてるんですけれども、うまくいってない部分もあるということで、申し訳ありません。ちょっと遅れております。開発からはボスラッシュは面白いですよということでコメントいただいておりますので、申し訳ございませんが、もうしばらくお待ちいただければと思います。そうですね、はい、はい、開発の方から聞いている情報だと、プラットフォーム間で今回配信のタイミングで揃えたいというところが一つありまして、そのばらつきが出ないようにいろいろ試行錯誤してるんですけども、その関係で、時間をいただいているっていうところもありますので、はい、すみません、もうしばらくお待ちください。申し訳ないです。よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。では、続いてのコーナーになります。はい、はい、R タイプタクティクス1、2コスモスですね。はい、こちらなんですが、開発はちょっと進んではいるんですけれども、皆さんにちょっとお見せできるような部分ではないところが進んでおりまして、ちょっとその場面的なところをお見せできる状態に整ってないために、ちょっと今日も、新しい情報というかそういうのはないんですけれども、今日はこれまで紹介してきた情報を改めて振り返りながら、平さんもお迎えしておりますのでお届けしたいと思います。はい、ではフリップの方お願いいたします。はい、お願いします。まずは R タイプタクティクスとは何かといったところから簡単に説明させていただきます。はい、SF 横スクロールのシューティングゲームである R タイプの世界観で、宇宙を舞台に、艦隊戦っていうのをテーマにしたSF の戦術級シミュレーションゲームが R タイプタクティクスです。はい、スパチャットありがとうございます。ありがとうございます。はい。続きすみません。PSP で2007年に R タイプタクティクスが発売されまして、2009年にはその続編となります R タイプタクティクス2ですね。オペレーションビターチョコレートが発売となりました。はい。ということで、こちら今見せている画像の説明の方に話を戻します。はい。でこちらの画像は R タイプタクティクス1、2コスモスにおけるタイトル選択画面になります。はい、今作では先ほど説明しましたタクティクス1、タクティクス2の2作品のリメイクに加えまして、完全新規となるミッションをコスモス編として追加で収録しております。はい、なのでこの3タイトルから選んで攻略を進めていくという形になります。はい、3タイトル結構ボリューム満点ですね。そうですね、ボリュームはかなり大きいかなと思います。はい、では次の画像お願いします。はい、こちらはユニットの開発画面になります。必要な資源やトレジャーを集めることで戦艦や戦闘機などユニットを開発して自らの、編隊に組み込んで出撃させることができるようになっております。はい、はい、それでは次の画面お願いします。こちらはエンブレムの設定画面になります。R タイプファイナル2などのデカールと少し似てるんですけれども、デカールの方は自由な角度から複数枚貼るって形になってたと思うんですけれども、このエンブレムというのはユニットごとに
貼られる場所はあらかじめ決まっていて、エンブレムの種類を決めて貼るという形になりますね。ユニットごとにその所属を示すようなイメージで、なので自分の好きなエンブレムを見つけていただいて、好きな機体に貼ってもらえると楽しく遊んでいただけるかなと。このエンブレムというものは、そのミッションの中でもちゃんと反映されますので、戦闘シーンとかでも映ってくるので、そういう楽しみ方もできると思います。じゃあ自分らしい機体で画像を撮ったりってこともできるってことですね。そうですね。戦闘シーンの画像、戦闘シーンの中に映り込むので。なるほどなるほど。ですね。はい。では次の画像をお願いします。でこちらはインターミッション画面になっています。このインターミッション、ミッションの前後に挟まる画面なんですけども、この画面からは、艦隊の編成やユニットの開発、あとはミッションの選択などを行うことができます。では次の画像お願いします。で、こちらが実際にミッションを選ぶ際の画像になってて、ミッションの説明とか画像が映ってるんですけれども、これは前々回の集いとかで見せたと思うんですけれども、そのコスモス編で新規追加となります、R タイプタクティクス1の方の主人公、ジェイド・ロスの士官学校時代を描いた物語となっております。これは全く新規の、そうですね、今までの、旧作にはなかった新規のミッションとなりますね。このように、これは士官学校時代のお話なんですけれども、これ以外にも、いくつか新規のミッションというのを追加したものをコスモス編として収録しているので、ぜひこれも楽しみにしていただきたいところです。では次の画像お願いします。こちらはミッションの開始前や終了後ですね、勝利後や敗北後に表示される公開日誌の画像になります。なるほど。この公開日誌でそのゲームとしてのシナリオっていうところを見せている形になってて、日誌のページデザインですね、その背景の部分、台紙みたいな部分が複数あって、切り替えることができるようになっているので、ちょっといくつかデザインのパターンを見ていただこうと思います。これが一番そのベーシックな、いわゆる日誌っていう日記みたいな形になってますね。それでは次の画像お願いします。これはちょっとかっこいい感じですね。こちらはちょっとデジタルな感じで、そのフォントがってコメントいただいている方もいるんですけれども、その背景のイメージに合わせましてフォントも変えてて、そうですね、フォントちょっと違ってますね。先ほどのフォントはちょっと手書き風なフォントになってて、ここのフォントはそのデジタルな。なるほど。では次の画像お願いします。これも日記風なのでフォントは手書きなんですけど、手書き風なんですけれども、可愛らしい、そうですね、その女の子の便箋というか、花柄の便箋みたいになってて、ちょっと全然イメージがその変わりますね。恐ろしいバイドな画像、ドプケラの画像には似ても似つかないというか、そうですね。このように結構色合いとかもかなりガラッと変わるので、自分の気分に合わせて選んでいただけたらいいかなと思います。でここからはちょっと今までの集いとかでは見せてない新しいデザインになるんですけど、ちょっとだけ新情報と言えるかなと思うので、持ってきたのでちょっと見ていただきたいなと思います。ではお願いします。こちらはエアメール風のデザインになってます。国際メールをイメージしたデザインになってて、そうですね、各所にその R タイプらしいそのモチーフ、パワーアーマーであったり戦闘機であったりっていうのが散りばめられていて、結構これも好きですね。そうですね。場面はこれは拷問だっていうことで、割とおなじみな有名な場面になってます。それでは次の画像お願いします。これは塗り絵風のデザインになってます。右下の方に色鉛筆とかで、後ろがちょっと白黒風で色鉛筆で塗るみたいなイメージの台紙になってます。ここも名場面ですね。そのオペレーションビターチョコレートとは何かというものがちょっと見えそうな、これ以上ちょっとネタバレになるかもしれないので、今回ちょっとこの2つですね、先ほどのエアメールとこの塗り絵風のデザインっていうのは新しくお見せできる情報としてなんとか持ってきたんですけれども、これは何種類ぐらい実際はあるんですか？一応今のところは8
8種類お作成しているようで、なるほどまあちょっとこの後も最終的にどうなるかっていうのはまだあれですけど、この後もまた新しく見せられる時が来るように、はい制作の方を進めていきたいと思います。はい。それでは次の画像お願いします。はい。はい。これは実際にミッションプレイする時の画面になります。ユニットを自分のユニットを敵のユニットの方に移動させていって、コマンドを選んでバトルするという形になってますね。これはドプケラのステージになってます。はい。はい。それでは次のステージお願いします。ステージ。はい。こちらは、巨大戦艦グリーンフェルノが出てくるミッションの画像になってます。はい。巨大ですね。そうですね。本当に結構大きい。どこ攻めればいいのかみたいな感じですね。そうですね。全身大きいので1画面内には収まらないぐらいの大きさで、結構そのシューティングの感覚をこのシミュレーションにうまく落とし込んでるな。うまくぐるっと回り込んだりして周りのその武装をその壊しながら進んでいく。で最終的にそのコアの部分を倒すっていう。なのでちょっとうまくそのシューティングの手触りっていうのをシミュレーションに融合させてるかなっていうのは特徴的なステージかなと思ってます。はい。このように過去の R タイプシリーズに登場した、敵ですね、バイドだったり、機体の方もたくさん登場するゲームになってますので、R タイプの世界観が好きだという方は楽しみいただけるのではないかと思いますね。はい。それでは次の画像お願いします。はい、戦闘シーン。こちらもかっこいいですね。戦闘シーン、アロヘッドとヘイムダラ級宇宙戦艦ですねの戦闘シーンになっています。ヘイムダラ級がブルドガング砲ということで、その手法ですね、戦艦の頭のところから陽電子砲を撃っている様子です。かっこいい。かっこいいですね。はい。この戦艦は結構どっかで見覚えあるというか、ファイナル2とかでも出てるのでおなじみかなとは思います。はい。それでは次の画像お願いします。ここからは、コスモス用ですね。今作のために新しくリメイクしたギャラリー画像について、もう一度改めて説明したいと思います。はい。で、これは R タイプタクティクスですね、1の方のギャラリー画像になってます。人類とバイドの戦いというのがタクティクス1の、メインテーマになっているので、それを表したコンセプトアートというかギャラリー画像になってます。これもちょっと光の使い方とかかっこよくて、そうですね。ここにもやっぱヘイムダル級が映ってますね。はい。では次の画像お願いします。はい。こちらは R タイプタクティクス2の方のギャラリー画像になります。タクティクス2は、人類同士の戦いっていうのがテーマになっているので、その様子が描かれてます。右の手前側がフォースを使う地球連合軍、左の奥側がフォースを使わないグランゼラ革命軍になってて、その2つの陣営の対立というのを描いて、ちょっとこちらのゲームはグランゼラの社名の由来でもありますので、そうですね、こちらのタクティクス2に出てるグランゼラ革命軍っていうのが、我らのそのグランゼラの社名の由来とはなっているので、こちらがゲームの方が先だっていう。そうです、そうです。では、次の画像お願いします。はい。これは雲の上ですね、青空を行くアローヘッドのギャラリーになってます。鋭い方はお気づきかもしれないんですけれども、このアローヘッドのデザインは旧作準拠になってまして、そのタクティクス1、2で出てきたデザインのアローヘッドのギャラリー画像になってます。先ほど見せてた画像とかはそのファイナル2ですね、R タイプファイナル2、3とかの、アローヘッドの画像に、デザインになってるんですけれども、この画像はあえて旧作のデザインそのままというところで、なるほど。それでは、次の画像をお願いします。はい。さっきのちょっと爽やかな綺麗な感じのは打って変わってそうですね、まがまがしいんですけれども、ドプケラドプスとバイトの群れのギャラリー画像になっています。ちょっとドプケラドプスをこの角度で見るって
なかなかないですよね。そうですね、やっぱり横シューティングのボスで真横から見るっていうのが多いと思うので、こういう結構斜めとか正面の、構図から見るっていうのは、まあ、シミュレーションゲームならではかなと思いますね。はい、すごいなんかちっちゃいのがいっぱいいて、すごい臨場感があるというか、確かに、まあ、気味の悪いというか多分パイロットの目線だとこんなんなのかなって思ったり、そうですね、怖くて逃げたいなと思うんですけど、はい、それでは次の画像お願いします。はい、こちらは、ワープ空間を進んでいる地球連合軍の艦隊の画像になります。ギャラリー画像になります。はい。で、まあ、奥に戦艦とか他の機体もいるんですけれども、中央の手前に大きく映っている黒い機体がアローヘッドブラックという機体になっています。まあ、パッと見ちょっと色違うだけなんじゃないかって思うかもしれないんですけれども、一応その色が違うことによる性能の違いっていうのもありまして、はい、黒もかっこいいですよね。黒もかっこいいですね。この黒いことで一応回避率が上がっているという設定になってて、まあ、他の色も旧作では DLC として赤とかレッド、グリーンとかもいたんですけれども、それも今作には収録予定になってまして、まあ、どういう形で実装するかっていうのは今詰めているところにはなるんですけれども、まあ、実装されるよってところはそうですね、約束できますので、はいはい、楽しみにしていただければと思います。はい、それでは次の画像お願いします。これまた全然違う感じでかっこいいですね。はい、これは夕暮れを行くケルベロスとカロンの画像になっています。手前側に大きく映っているのがカロンで、右奥に小さく映っているのがケルベロスですね。夕日が似合いますね。そうですね、やっぱ夕日とケルベロスといえばそのまあR タイプデルタを思い浮かべる方も少しいるかなと思うんですけれども、その夕日の色とこのフォースの色がすごい合ってて、ね、綺麗というかかっこいいなと思います。これも結構旧作とガラッとイメージが、旧作の画像とはイメージ変わってるかなと思いますね。はい、じゃあ次の画像お願いします。これはまた、はい、こちらはタブロックシリーズのギャラリー画像になります。タブロックっていうのは、R タイプ、旧作の方からだったり、タクティクスの方でも出てたバイド側のロボット機体っていうんですかね、まあ、ロボットバイドというか、まあ、機械のバイドになってるんですけども、まあ、シリーズで3機体いまして、一番左がタブロック、はい、で一番右緑のがタブロック2改良型、真ん中の赤い機体がタブロック3高機動型という風になってます。これも、ロボの結構デザインが旧作とまた変わったのを元にしてギャラリー画像新しく作ってます。なんか戦隊もの感があるというか、そうですねこれもかっこいいですね。かっこいいですね、かっこいいばっかなんですけれども、はい、はい、じゃあ次の画像お願いします。はい、これは、R タイプタクティクス2に登場していた副艦の画像になります。副艦の絵柄とかデザインもその昔のものから現代のものに合わせてリメイクしております。はい、こちらは、地球連合軍の副艦になりますね。左からベラーノ注意、マッケラン注意、ガザロフ注意、アッテルベリ注意。はい、いいですよね。はい、誰が好きとかいうのがそれぞれいるかなと思うので、確かにコスモス遊ぶときはぜひ副艦に設定して進めていただければいいなと思います。では次の画像もお願いします。先ほどは地球連合軍だったんですけれども、こちらは、グランゼラ革命軍の副艦になりますね。とクロフォード、エマ・クロフォード注意とワイアット少尉、ね、アイリ・ヒューゲル少尉で、クロードラウ注意ですかねすいません、ちょっと頭がはい、注意、ここも4人揃っています。はい、で、絵柄については、このリアルなものとは、いくつか他にも用意しておりまして、デフォルメしたキャラの画像とかもありますので、それゲーム内では切り替えられるようになっているので、自分の好きな絵柄を選んで遊んでいただけたらいいなと思います。あとはタクティクスの1だったりコスモス用にも
今副館を新規で追加するということで用意進めておりますので、はい、ちょっとまだ画像は出せないんですけれども、はい、それもその出る日をはい、ちょっとお待ちいただければいいなと思います。はい、では、はい、次というか最後ですね。はい、はい、ありがとうございます。はい、ではちょっと今後新しい情報を出せるようにちょっと引き続き開発進めてまいりますので、引き続きどうぞよろしくお願いいたします。よろしくお願いいたします。はい、はい、では、タクティクスのコーナーが終わりまして、次のコーナーに行きたいと思いますが、結構あれですね、こう振り返るといろんなね、情報を出してる感じがありましたね。そうですね、なんか新しい発見もあるかな、改めて見ることでってところも。そうですね、ちょっとバラバラで出してましたけど、今日はちょっとまとめていろんなシーンを出させていただきました。実際のゲームプレイの流れに沿って説明させていただきました。はい、また楽しみにしていてください。はい、はい、では次お願いいたします。はい、こちら、活動報告ということで、グランゼーラでは、もちろんゲームの制作もやってるんですけれども、それ以外のこともちょっとやってたりとかしますので、そちらの報告をさせていただきます。はい、はい、では1つ目の報告です。はい、こちら防災イベントのご報告ということで、前回年末に放送させていただいた時に、1月にちょっとローカルなんですけれども、石川県のイオンモール新小松、こちらの方で、防災イベントが実施されました。はい、でブースは能見防災さんっていう会社さんがいわゆる防災の火災探知機とかを作ってらっしゃる会社さんがブースを出されたんですが、私どもその火災臨場体験 VR というコンテンツに制作協力させていただきまして、はい、こちらのコンテンツを、このブースで体験できるということで、イベントが実施されました。コメントでこれちょっと言ったぞっていう方もいらっしゃって、ありがとうございます。ありがとうございます。はい、そうですね、ちょっといろいろ体験していただいて、本当にその煙なんかにこうオフィスで巻き込まれるんですけど、本当にちょっと息苦しくなるような感じも出せてるのかなと思いますので、こちら本当にイベントとか、あと会社の防災訓練等で使うようなコンテンツなので、もしお近くでこういった体験会がありましたら、ぜひ体験していただけるとありがたいです。そうですね、私もこの火災臨場体験 VR については制作に、はい、携わっていたんですけれども、そうですね、動画とか話でその防災の話を、知識を得ていくってだけではなくて、実際に VR で体験するっていうだけで、かなりやっぱそこでしか味わえないような、危機感とか臨場感みたいなものがあるなっていうのが、このコンテンツに携わってすごい学べたので、ぜひイベント出店あればとか、そうですね、機会あれば、はいはい、体験していただければと思います。はい、はい、で今回こちらのブースとは別にステージの方でイベントもありまして、はい、こちらの方では、新コンテンツの地震と津波ですね、こちらの、災害が臨場体験できるっていうコンテンツがありまして、こちらを発表というか体験していただきましたので、またこちらも随時サービスが開始されるんじゃないかなと思いますので、はい、またよろしくお願いいたします。コメントで社会に必要なコンテンツだから大事にしてくれって言ってくださる方、ありがとうございます。そうですね、結構グランゼラとしても大事にしてるコンテンツではあるので、はい、また引き続きよろしくお願いします。はい、では続いての活動報告になります。はい、GZ 公式チャンネルメンバーシップということで、昨年ちょっとちらっとお話ししましたけれども、入隊コースに入隊がしていただきまして、メンバー限定ライブ配信を、先週ですね、第1回目を1月31日に実施しました。そうですね、今コメント欄でも本当だ、メンバー限定の絵文字とか、そうですね、使っていただきました。ありがとうございます。そのバッジが出るようになっている。そうですね、はい、ありがとうございます。はい、メンバーシップライブの担当者によると、内容としては、開発の状況の話や開発中のゲーム画面を見ていただいたり、メンバーシップ用の絵文字で今こう見慣れないそうですねそうですね、絵文字について案をつなったりだとかっていうところを、番組でやってたそうなので、
メンバーシップに興味のある方はぜひよろしくお願いしますということで担当が言っておりましたので、そうですね、はい。あとは、今後も毎月メンバーシップの限定ライブ配信というのは、予定しているってことなので、はい、あとは過去のそのライブ配信の回につきましても、一度メンバーになっていただければアーカイブでご確認いただけますので、もしちょっと見逃しちゃったとか、どんな内容が気になるなって方いたら、今からでも参加していただければいいかなと。はい、ぜひ確認チェックの方よろしくお願いします。はい、よろしくお願いいたします。はい、以上2つが、グランゼラの1月のちょっと活動報告になります。はい、はい、で続いてのコーナーですが、オンライン対戦ですね。そうですね、今のところ通信の方どんな感じですか？大丈夫そう。じゃあちょっとちょっとじゃあやってみましょうか。ちょっともしちょっとぐるぐるしたりとか都合が悪かったら、もしかしたら中断させていただくかもしれませんけれども、オンライン対戦の方をちょっと始めてみたいと思います。はい、はい、そうですね。はい、じゃあ今ちょっとこちらの方で準備しますので、もし、PS5 版持ってらっしゃってこのオンライン対戦に参加していただけるっていう方は、ちょっとぜひぜひゲームの準備をお願いいたします。はい、はい、今回プレイするのは、はい、開発スタッフを代表しまして平さんがやります。はい、一応、GZTV のライブでは、ファイナルデルタ R タイプデルタとファイナルの攻略はやらせていただいてたので、はい、でもこの間ね、クリアできなかったですよね。あれはちょっと分岐がいろいろあったんですけど、はい、あれのリベンジもまたいつかしたいなと思ってるんですけど、今日はファイナル3エボルブドということでやりたいと思います。先に断っておきますけれども、開発してるからといって必ずしも上手とは限らないのでそうですね。一つちょっと注意点になるんですけれども、配信の画面と、実際にプレイされる画面でちょっとタイムラグがあるかなと思いますので、両方見ながらですね、配信画面見ながらゲームプレイするとちょっと面白くなっちゃったり分からなくなっちゃうかもしれないので、そこはちょっと気をつけていただければ。はい、ゲームにご参加いただく方はゲーム画面に注力してください。注視してください。集中していただければ。ちょっと配信の方はズレがありますので、その点ご了承ください。九条さんより長くいけるか。そうですよね。そうですね。九条さんを超えることがそんなちっちゃい目標ですか。できれば制覇したいと思ってます。はい。じゃあ準備の方できましたので、お願いします。はい、今回は、競技ステージの R1.0 で、プレイですね、したいと思います。大会の名前は GZ の集い2025 2月大会ということで、3月大会、4月大会があるのかはちょっと分からないんですけれども、今回これでいきたいと思います。難易度はちょっと、場を盛り上げるためにもノーマルということで、では今から募集開始の方させていただきますので、募集開始始まりましたら参加の方お願いいたします。はい。極悪ですね。そうですね。パイロット名極悪と、これはいつも九条さんがその R タイプのゆうきさん入ってくださいました。ありがとうございます。パンチョーさん、早いですね。はい、ありがとうございます。はい。スローさん、はい。で山崎さん、はい、ありがとうございます。極悪はいつも九条さん使っている。そうですね。九条さんの意思を継いで頑張りたいと。はい、ヘジンさん入りました。はい、6人揃いました。はい、じゃあそれでは今から始めたいと思います。皆さん期待かぶってないです。そうですね。すごい。それでは始めます。バラエティによろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。はい、久しぶりのオンライン対戦ですけれども、そうですね。ちょっと間空いてしまったので、本当はもっとやりたいなと。はい。難易度 R タイプ3でやれと。それはちょっと今回はちょっとそのうちやるかもやりましょう。はい、ちょっとそうですね、腕試しということで、はい、すごい皆さん動いてる。おお、すごいすごい。じゃあちょっと僕は集中、プレイの方に集中しながら。はい。平さん使ってる機体はちょっと簡単にご説明いただけますか。R9SKZ ルシファーという機体になります。はい。この機体はR タイプファイナル
で出ていた、R9SK シリーズという火炎武装機体の後継機になります。はい。で、今回、ファイナル2ですね。ファイナル2でファイナル3エボルブで新規で、あれ死んだもしかして。あれえ平野さん早すぎじゃない。嘘平野さん早すぎじゃない。ちょっと九条よりも早くなかったですか？そんなことはあるのか。ちょっとじゃあリベンジはすることに今ちょっと通信安定してますから。通信安定してそうならちょっとそうですね。ちょっと次やりましょう。はい。じゃあちょっと画面の説明をしましょう。はい。右側に数字がこうカウントされてますけれども、こちらどういった数字になりますか？これは平動揺してます。これ右上の数字はステージの進捗を示す数字になってまして、ゴールが8300地点で、今が800ということなので、大体10分の1頃でしょうか。残り5人の方は安定して進んでいただけてますね。いやもう一回やりたいちょっと待ちましょうよ。であれですよね、大体最後までやるとどれぐらいかかるんですか？最後までやると大体12分とか13分とかのステージになっているので、結構長い時間集中力切らさずに、というとこなんで、ちょっと、会話に気を取られてそうかもしれないですね。ちょっと練習がでこれあれなんでしょう、もう一発アウトなんですよね。そうなんですよ。競技ステージは一度やられてしまったら終わっちゃうっていう、かなりシビアな良くも悪くも。さっきちょっと練習の時はもっと進んだんですけど、リハーサルの時はもうちょっと進んでておしゃべりしながらだったんですけど、ちょっといろいろ画面がライブのままのすいません、せっかく開発を代表してきてるのに、これじゃちょっと九条さんにねちょっとどやされてしまうかなと。はい、皆さん順調に点数重ねて先進めに出ますよ。はい、そうですね。皆さん頑張ってください。左下に赤いアイコン出てると思うんですけど、これ応援ボタンっていうのがあるので、これ押しながらちゃんとみんな湧き潰しをしてるというか、素晴らしい。そうです。ここで後ろに切り替える大事ですね。後ろから追ってくるので、ここからはバイルシステムアルファみたいな敵ですね。ここはそこまで弾幕激しくないかなと思います。後ろからの攻撃にちょっと気をつけながら進んでいけたらいいと思います。だいたい2割進んだ感じですかね、今。そんなところ4分の1というところでしょうか。皆さんもうやりきなんですか、このステージも把握しまくってる感じなんですかね。そうなんじゃないですか。開発よりもしかしたら全然もしかしたらというかもう負けてる時点でそうなんですけれども何言っても負け惜しみにしか聞こえない。せっかくなんでちょっとさっき使おうとしてた R9SKZ の話もうちょっとしても。そうですね、して今なら次多分できないと思う。余裕がなくてルシファーっていう機体がその R タイプ SK ですね。火炎機体の追加機体として R タイプファイナル2以降で新規で追加された機体になるんですけれども、ルシファーともう1体 R9SK3 ルシファーじゃなくて、ルシファーに対してセラフィムですね、セラフィムという機体も追加になってて、この2機体が火炎武装機体の後継機として新しく追加になっています。なるほど。で、ちょっと裏話というか、このルシファーとセラフィムなんですけど、実は私がその提案をしまして、で、ちょっと仕様みたいなのも書かせていただいて、クリオさんとかに提案したところ、いいんじゃないかって話で、最初は、なんとなく、そうですね、R9SK や SK2 っていうのが、プリンシパリティーズ、ドミニオンズっていう名前なんですけれども、天使の名前を冠している機体になるんですよね。で、天使の下級の天使、中級の天使の名前がついてるってことで、じゃあ上級天使はいないのかっていうのが、自分ちょっとこのゲームの制作を進めてて疑問に思ってまして、そんな折に新しい機体開発するからみんな案出せっていうのが、声がかかりまして、じゃあここで言うしかないだろうっていうことで上級天使の名前を取ってセラフィムっていう機体を考えたんですけれども、1個じゃちょっと面白くないかなと思って、でセラフィム1人脱落されてますね。でもすごい半分近く進んでますね。そうですね。お上手、もう最下位が目も当てられないので。でも機体の命名って結構いろいろね、本当いろんな機体もありますし、
そうですね、なかなか名前つけるって難しいですよね。まあそうですね。あの機体はまあちょっとその法則性みたいなのもあったので、あんまりオリジナリティでつけたというよりは、まあ、これがいいかなっていうのを提案してなるほどなるほど。はい、ほんで天使がいれば、まあ、打天使がいてもいいだろうということで、はい、まあ、打天使として有名なルシファーの名前も付けさせていただいて、なる結構性能真逆といいますか、ほど。はい、セラフィムの方は正当進化っていうのをイメージしてまして、レーザーとか波動砲とか全体的に強くなってるかなと。その代わり、まあ、炎でちょっと明るいくて見づらいっていうのがそのファイナル2とかにもあったんですけれども、そうですね、平さんが火炎教育隊を押してくださった。そうです、僕が押しました多分言わないとできてなかったかもしれないですはいちょっとここは火炎機体結構使いやすくて好きとか。ありがとうございます、ね、そうですね、後半の機体っていうことだったので最初からなので、強さとしては、まあ、強くてもいいんじゃないかっていうのはもともと上がってたので、結構好きにさせていただいたというか使いやすい機体になってるかなと思います。まあね、機体もたくさんあるので、はい、まあ、セラフィムがその正当強化で、じゃあルシファーはまあ打天使といえば、まあ、倍どうだろうなっていうなるほど、半分進みましたね。半分、早いですね。すごい。でもまだ皆さんでも脱落者少ないですよ。すごいですね。しかも先に脱落されてた方もすごいスコア稼ぎが上手で、ずっと上位にいましたもんね。上位にいるというさすがだなと思いますね。はい。スコアのポイントになるところはどういうところですか？まあ、敵をやっぱより多く倒すっていうのは漏らさずに倒すっていうのはあるんですけれども、フォースで敵を倒すとドースゲージというのがたまって、そのゲージたまるとポイントもたまりやすくなったりとかいうのもあるので、1人やられてしまいましたねここはちょっと難しいですよね。はいじゃあ、まあもちろんそのステージの先の方に行くっていうのも一つの楽しみですけど、まあ、同じポイント稼ぐっていうのが大事で、最終的には一応その進んだ距離ではなくて、このスコアで順位がつくのが競技ステージのまあ一つ肝というかになってますので、じゃあそこもどうバランスよく攻略していくかっていう感じですかね。ありますね。はい。コメントでルシファーは見やすくていいですよね。まあそれもルシファーとセラフィムのちょっと差をつけたいっていうところで、セラフィムはまあ全体的に強くなるんですけど、強いだけの機体だとちょっと他の機体も使わなくなっちゃうかなってところもある。癖をちょっと残して、っていうのがそのドミニオンズの時もちょっと炎がすごい派手で敵ちょっと見にくいかもみたいな、まああえてやったっていうわけでもないんですけど、まあそこはちょっと残しつつやってましたね。でもこのステージ、まあ本当に競技ステージならではですけど、すごい綺麗ですよね、発色っていうかそうですね、この電子空間の感じでカラフルで、この規則的なのがそうですね、すごいいいですね。ここ難しいんですよね。難しそうですよ。もう私なんか絶対無理だわ。すごい。皆さんまだあと3期残ってますね。そうですね、すごいな、すごいなっていう。今8300のうち5600まで行きましたから、あと8割ぐらいまでは来てるってことですかね。そうですね、かなり進んでますね。ここから先もちょっと難しいところが続きますかね。まあ、1回一段落であるので、このレーザー地帯もちょっと難しいですね。やっぱレーザーもさることながら、このキューブ、多面体のキューブがちょっと硬いんですよね。なるほど、はい、なのでちゃんと1体ずつ潰しておかないと、もしくはちゃんと要件に徹するっていうところをちゃんと徹底しないと、いつの間にか囲まれてやられてしまうみたいなこともあるかなと思います。そうですね、画面見ててもすごい世話しないというかここは鬼門、それはよくわかりますね。はい。あら、リザルト画面ということは、ここで一気に脱落となってしまったのかもしれないですね。はい、ちょっと一瞬のことだったので、そうですね、見逃しましたね。ほぼ残りの方皆さん同時みたいな感じですよね。そうみたいですね、同時。多分接続悪くて切れてるとかでなければ。じゃあ結果発表の方、では1位がヘジンさん、TP2M2、すごい TP2M2、 シータイガーですよね。機体はちょっと
まあ強くないと言ったら語弊があるんですけれどもまあその使いやすくはちょっと癖のある機体なんですけど、これでその1番っていうのはやっぱ日頃やってる成果なのかなととこありますね。2位がパンチョースさん、はい、R9W、ワイズマンも癖はあるんですね。波動砲を右スティックで自在に動かせるという。なるほど。左スティックで機体を動かしながら右スティックで波動砲を動かすという。はい。で3位アレクシス・ローさん、はい、R9AX2 ということで、これはディナーベルの方ですかね。デリカテッセンが AX だったかな。はい。この機体は結構使いやすい機体ではあるんですけれども、まあ、使いやすいがために存在を忘れられる人もたまにいるようないないような、僕は大好きな機体です。なるほど、はい、で4位ゆうきさん R101 ということでグランドフィナーレ、はい、かっこいいですよね。はい、で5位が山崎さん、はい、R13、はい、X ってことはハーですかな、はい、カロンじゃなくてハーです。まあカロンがちょっと使いづらいので、そうですね、ハーデスの方がっていう気持ちはすごい分かる。はい、で6位が極悪こと、ヒラー、はい、R9SK2、はい、ちょっと得点差がひどいと言いますか。でも、はい、スコアもその1位と2位の方ともうなんか3位4位の方とそうですね、かなり競ってらっしゃって、最後まで残ったってところで言えばその5位の山崎さんもかなり残ってらっしゃったので、やっぱ皆さんお上手だなというところが、はいはい、素晴らしい、なんか見応えのあるいい試合を見せていただき、見せていただいた。自分も本当はこのぐらい頑張りたかったんですけども、はい、どうですか。ちょっと次ちょっとあれですね、そうですね、ちょっと時間的に難しいので、今回はこの1回とさせていただきたいのですが、ちょっと自分としては、そうです、平さんはどこかでリベンジをしたいリベンジマッチをしたいなと。そうですね、もし、今後もこのように競技ステージのオンライン対戦っていうのを、ライブ配信でやるとなったら、皆さんどうですか、やってほしいですかね。別にもういいやっていうのであれば、ちょっと優先下がるかもしれないんですけれども、はい、ぜひやってほしいとか、今回参加できなかったからもっとやってっていうのがあれば。そうですね、あとノーマルじゃなくってみたいなのもあるでしょうし、パーでやってよねとか、ちょっとなんか期待縛りみたいなのとか、なんかいろいろ条件つけて。そうですよねちょっとやっぱ間空いてしまってはいるんですけれども、その大会だけするみたいな、そうですね、競技モードだけするっていうライブ配信があってもいいとは思うんですので、はい、そういうとこちょっと意見をお聞かせいただければなとは思ってます。はい、そうですね、来月リベンジ、はい、次こそはリベンジマッチやってほしい。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。やってほしい見たい。毎週そうですよね。本当は毎週やってちゃんとこのゲームのコミュニティを醸成するっていうのが開発だったり運営だったりの責任ではあるとは思うんですけど。はい。今日入れなかった方もいらっしゃる。そうですよね。すいませんけど自分が不甲斐ないばっかりっていうのもありながら。はい、じゃあちょっとまた機会見てぜひオンライン大会はやりたいと思いますので、ちょっと天気も悪くて通信不安定だったところもあったかもしれないので、ちょっとまた安定した頃にまたしっかりやりたいと思いますね。もう平はちょっと腕を磨くと言ってますので、平以外でももしかしたらそうですね、我こそはというスタッフがいるかもしれないし、九条さんもっとやりたいってなるかもしれない、確かに攻略チャンネルの方で1枠やってもらってもいいそうですね。GZTV の方ですよね。今ファイナルの攻略進めてるんですけども、はい、結構そうですね、あっちは時間割と長く取りますもんね。3時間あれは別に長くしたいわけ自分は参加してるので分かるんですけどデルタもファイナルも別に長くしたいわけではなくて、ちゃんと順当に攻略した結果時間になってるのでそこはちょっとご理解いただけたら、でも楽しくやってますので、別に強制されてるとかそんなのないので、そっちの方でもやるかもしれないです。そうですね、いいかもしれないです。ちょっとそれはGZTV のプロデューサーの方にもそうですね、また相談して話上げときたいと思います。ぜひ参加というか大会の折は皆さんご参加いただければと思いますので、よろしくお願いいたします。はい、今日は対戦ご参加いただきましてありがとうございました。またご視聴いただきましてありがとうございました。消化不良まだ言ってる。本当に悔しかったので、週末ずっとそれが悔しくて出れない感じじゃない。そうですね。ちょっと練習もしてたので、やっぱ喋りながらだと難しいなって。そうですね。実況者さんってすごいですねっていう話も。はい。ありがとうございます。次ですかね。はい。では次の番組参加された方お疲れ様ということで、はい。ありがとうございました。皆さんおめでとうございます。上手で本当に感動しております。ありがとうございます。
はい、では次の番組、次のプログラム。はい、そうですね。次は、グランゼーラからのお知らせというところで、告知のコーナーになります。今日何個ありますか？はい、2つです。2つ、はい。はい、では1つ目の告知をお願いいたします。はい、ワンダーフェスティバル2025冬ということで、あさって日曜日に、実施されます。そうです。はい。ちょっともう直前の告知となります。はい。ではちょっと出展者のご紹介をさせていただきます。はい。まあ一つは、セブントゥーゴーストさんですね。はい。左側がナルキッソス。そして右側がクロス・ザ・ルビコン。そうです。はい。で、まゆみさん、ガレージキットの販売ということで。はい。そうです。左はちょっと彩色してある感じのものですけれども、ガレージキットを販売されるというところになります。もクロス・ザ・ルビコンもやっぱ好きな機体っていうか、まあ、好きな人も多い機体だなっていうのは、そうですね、開発として特に手触りあるな。ナルキッソスなんかは最近追加されたんですけど、とても強い機体であり、このロボットっていうのがやっぱり男のロマンといいますか、そうですね、まあ、ガンダムだったりエヴァだったりまあそのやっぱ人型のロボットっていうのが、はい、かっこいいですよね。かっこいいですよね。はい、はい、行くっていう方もいらっしゃいますね。そうなんです、はい、ぜひその際は見てきてほしいですね。はい、いただけたらいいと思います。はい、では次に出展されるのモデルスクワットさんですね。こちら、はい、まず R999 はい、ラストダンサーですね。はい、そして展示のみでヘクトールということで、先日ちょっと石川の方にいらっしゃった時に、九条の日誌の方で紹介しました写真なんですけれども、そうですね、はい、実物私もちょっと見させてもらったんですけど、結構でかいですよ。そうですね、隣に並んでるその R99 ラストダンサーと、モーニングスターと奥に並んでるのがヘクトールなんですけども、そうですね、2機体分ぐらいの大きさがあるんじゃないか。まあ本当にちょっとこんぐらいですね。こんぐらいって言われるのは分かんない。こんぐらいって言ってもちょっと映ってないんで、あ、そっかそっか。はい、ワイプ出てないんで分かんないですけど、こんぐらいです。こんぐらい。そうですね。すっごい大きかったですよ。これ実際ゲームでもこのぐらい大きいんで、なんか存在感のある機体で、これもそのヘクトールもその人型機体なんで、なるほどなるほど。やっぱみんな好きですよね。波動砲2種類使い分けられるというのが。はい、なるほど。人型結構みんなロマンな感じ、ロマンでしょ。人型嫌いだよって人は多分いないんじゃないかな。変身の代わり、移り変わりがいいんですかね。そうですね。ナルキッソスは変身はしないんですけど、立った状態でもでっかくて大きい、かっこいい。はい。どちらも本当にかっこいいですので、クオリティ高いですもんね。はい。ぜひ会場に行かれる方はブースの方にお立ち寄りください。はい。はい。では、次のお知らせになります。はい。はい。次お願いします。はい。こちら、グランゼーラ TV チャンネルからライブ配信のお知らせになります。はい。ゲームライブ第8弾、絶対絶命都市、絶対に生き延びるライブ配信を、2月28日の午後9時から行います。今回は絶対絶命都市シリーズ第1弾をプレイするっていうことですかね。そうみたいですね。もうちょっとタイトルが、そうですね。歌唱ってなってますけれども、配信のタイトル名とかどういう、なるほど。変わるかもしれないそうです。ゲーム自体はこの絶対絶命都市やるっていうのは変わらないそうなんですけども、配信のタイトルはちょっと変わるかもしれないということで、2月28日よろしければチャンネル登録と通知の方設定していただいてお待ちいただけましたら幸いです。はい、配信枠はこの番組終わったら作るらしいので、枠立ったらぜひぜひ通知の方お願いします。ちょっとこれはさすがに自分参加しないですけど、家で見たいなと思いますね。絶対絶命都市1作目多いですよ。そうですね。みんな叫びながら走ってるみたいな。多いですよ。はい。ちょっとなんかどっかのボタンが強く多い言えるみたいなのありましたよね。はい。ぜひご覧ください。はい。はい。ということで、グランゼラ TV、今後も実況やってきますのでよろしくお願いいたします。お願いします。初代助かるとか言ってくれてる方いますね。いいですよね。ありがとうございます。ぜひ見てください。では、次回予告ですかね。もうちょっとそんな時間になってしまったんですけれども、次回予告。
はい、次回予告3月ですね。もう3月ですかね。2月の頭なんで。そうです。そうか、でも1ヶ月後3月。はい、3月7日金曜日、夜9時からやりますので、はい、よろしくお願いいたします。はい、ということで、今日はここで終わりではなくて、はい、もうね、定着しつつあります広報まゆみんの今日の晩酌お品書きイエーイ。これちょっと自分家で見てた時に急に始まったので何やってるのかな、何やってんだそこジャックしたように前回もやってて、やっぱこれもう定番なんですね。定番です。今後ずっと続けていくつもりではある、つもりではあります。まあちょっと石川県だけでどこまで続くかみたいなところがあるので、北陸とかどんどん広がっていく。そうですそうです。でまあちょっと私の好みなんですけど、晩酌のお品書きなので、なかなかスイーツが出てこないという。お酒のあてに甘いものっていうのはちょっと人を選ぶかなっていうところは。とはいえ、石川県に甘いスイーツもありますので、そこもちょっとこう交えながらやります。で、ちょっと今日の本題戻りますね。はい。はい。北陸の定番揚げあられビーバー。はい。これ198円近くのドンタクで買った値段ですね。はい。北陸製菓さんから出ているものです。ビーバー皆さん知ってますかね。そうですね。ちょっと結構石川県ではもう有名、もう私のちっちゃい頃からもうあるお菓子なんですけれども、もうむっちゃ美味しいんですけど、この、白エビビーバーですね。白エビビーバー、の方は見たことないけど、そうなんです。やっぱり結構ご当地的なそうですね。ものも多いんですね。はい、この白エビビーバーがまあちょっとそうです。北陸限定で売ってるんですけど、バスケットボール NBA の八村塁選手が、そうですね。はい、ちょっと同僚にこう食べてもらったかなんかで。まあちょっとそれがきっかけで紹介してちょっとバズった。そうなんです。そうです。一時期そうで石川県でなかなかこう入手できない、生産が追いつかないっていうような状態があったんですけれども、はい。スパチャありがとうございます。ありがとうございます。雪がすごい。そうなんです。そうなんですね。風の方が今でもちょっと怖いんですけど、温かいもの買ってくださいねという。ありがとうございます。はい。開発とかに使わせていただきますね。はい。でこのビーバーがまあバズってっていうことですね。買ってきたので見せました。はい。これが赤いのが普通のビーバー。はい。でこれが白エビビーバーです。結構白エビ美味しい。美味しいです。白エビ美味しいです。北陸でしか買えないですよ。はい。北陸限定になって。でそれ以外にまあ季節限定だったり数量限定だったりとかするんですけど、このカレービーバー。カレー見えるかな。はい。でカニビーバー。はい。カニ。そして青さ塩ビーバー、これ見えますか？ちょっと緑グリーンバックで緑透けちゃってますね。透けちゃってます。はい、ありがとうございます。まだスパチャありがとうございます。初めて見たけどこういうのが一番美味しい。そうなんですよ。もうこれもう一振り開けちゃう感じで。これでキノコバタービーバー。これちょっとそうです。ちょっとキャラクターが映ってるので、任天堂のあるキャラクターが映ってるんですけど、はい。ということで、はい、いろんななんか味シリーズが出てるんですけれども、これがあります。これ結構ビール進むんで、まあちょっと今日晩酌の当てにしたいと思います。そうですね。これやっぱ最高のお酒のつまみ、酒の当て。一応チャンカレー味はそうですね。そうなんです。これチャンカレー味ですよ。これチャンカレー味でした。チャンカレー、これチャンカレー味。そう。なんか結構そう特産品そうです。なんか石川県結構金沢駅とかはい。やってますので、はい。今日はちょっとそのビーバー、何見たい？はい、カレー？ちょっと近くで見せてくれるそうです。これがチャンカレー味のカレービーバー。はい。これ有名な白エビビーバー。はい。白エビビーバー超うまい。そうですね。実は白エビビーバーと普通のビーバーしか食べたことがないという。他のなかなかなんだかんだって定番になっちゃうんだな。おでん代、ありがとうございます。すいません、スパチャありがとうございます。そうですね、はい、ありがとうございます。はい、そうですね。はい、伝えておきますね。はい、では、今日の晩酌コーナーはこれでおしまいとなります。まあちょっと石川県にいらっしゃるときは、駅とかで買えると思いますので、ちょっと買って。そうね、飲んだらちょっと帰れなくなるんで、当てじゃなくてそのうちお酒紹介することであるかもしれないですね。そうですね。昼飲み配信とかやっちゃうから。はい、チーズ系好きな、チーズ系、はい、ありがとうございます。チーズ系あるかありますか？なんかあるかも。ちょっと見てきます。はい。
ありがとうございます。ありがとうございます。はい、では、いよいよ最後になりました。ご視聴いただきありがとうございました。ありがとうございました。今日なんだかんだって1時間配信してますね。そうですね。はい。クリオさんいないので、もっとスパッパ行くかなと思ったんですけど、はい、ありがとうございました。ありがとうございました。急にちょっと自分も参加することになったんですけど、ありがとうございます。たくさんのコメントとまたスパーチャットありがとうございました。はい。では、これで今日は番組終わりとなりますけれども、外は、どうなってますかね。風がちょっとでもさっきから言うと収まってる感じするので、はい、今のうちに帰った方がいい。そうですね。ちょっと車が雪だるま状態だと思うんですけれども、はい、ありがとうございます。発売記念パーティー、そうですね。はい、ありがとうございます。はい、ありがとうございます。では、シンガーソングライター飯田舞さんが歌う、R タイプファイナル3イボルブドのエンディング曲、あの花が散る前にを聴きながら今日はお別れしたいと思います。はい、はい、それでは皆さん良い週末をおやすみなさい。バイバーイ。雪には気をつけてください。してるかな、穏やかに流れる時を共に歩きたかった。長い夜明け待ち続けて、戦い傷つけ合い、朽ち果て消えてゆくもの忘れぬ胸の奥に、あの花散る前にもう一度会いたいから、青い星に手を伸ばして聞こえてくるおかえり君の声。大丈夫と差し出してくれた小さな手を守りたくて